で、ここに出てから次の林道は常に、ちょっと待ってください。コーヒーか。クマ。国道に出て、しばらく国道沿いに走った後、ワープしすぎはロタ。あ、こっから先が次の高郷林道か。あですよね、ですよね。しかも去年そのご主人とコミュニケーションを取っているので、もちろん覚えられてるってことはないだろうけど、私的にはそこそこ記憶にあるとこなので、あそこは去年は温泉利用だけでした。じゃあこれで加納山林道が全部終わったってことか。どっからどこまでかよく分かんなかったけど、加納山林道終了です。冷気トンネル来た。これは明るいな。和骨です。の、いらっしゃいませ。加速。加秘密室にもう一回入ったってことは今まで何しだったあれ書いてない。天井ですか。今まで何しだったんだ。うん、天井のボルトがインプレッサなら大丈夫。ボルト。怖い。羽田トンネル通行止め。うん、羽田トンネルってどこのトンネルでしょうか。羽田空港に入るあのトンネルのことかな。人と自転車が唯一あの出入りができる空港に。あのトンネル事故からトンネルは全速で駆け抜けるようになった。トンネル事故、笹子トンネルですかね。笹子トンネルが通れなくなるなんて、あれできている初めてじゃないのかな、そういう事故っていうのは。私は知らないだけかもしれないけど、ガソリンスタンド。眠いです。おう、うわー、やっぱ冷パン、大してでもない冷パン履いてるのってすごいな。あなた疲れてるのよ。疲れてるのよ。早っ。あ、今このコマ数でも分かりますかね、抜いてたの。自爆付きトンネル。ん、自爆付きトンネル。もう見えませんね、全然。ああ、道の駅とかあれば休憩して眠ったりできるかもしれないですけど、確か今日のルート上はほぼなかったはず。全速でいくつだよ。ん、全速で。スピードどのくらい出てたんだろう。まあさっきの人ですかね。ですね。下りだから40ぐらいは普通に出してたんじゃないかな。疲れた。ん？ああ。天井板が落ちたのは初めて。ロボさんは。天井板。マザー牧場もう過ぎた。あ、マザー牧場過ぎてきました。納得いかない速さ。この先でまた林道に分岐かな。高子林道だったと思うんですけど、愛宕山の5。40過ぎのおっさん抜かれた。40過ぎの
私は40過ぎのおっさんですけど、さっきの人は年齢も何も分からなかったな。今ここに体重4くらいになる。あ、今頃かな。飛ばすと飛ばせないから飛ばさないんです。あ、見えた、捉えた。挨拶、いや、追い抜くときに挨拶はしなくてもいい、しなくてもいいんじゃないですかね。またギアが、そうだ、小サイクルに持っていこうと思って忘れたな。完成力、それは質量ってことですね。体重的にも荷物的にも多分勝ってる。追い抜き許可は必要だろ。追い抜き許可いらんわ、そんな。上りでは、上りではペース、そうそう、あくまでマイペースで。見えねえ。右。右？インデックス、いや何でもない。インデックスがずれてますね。とりあえず微調整やっときゃいいんだけどな。一回戻ってきて、追い抜き許可取ってから。うん、はあ、下りは眠い、寒いというか眠い。あ、お、今武器見せたのどっかで。いや、この先でもいいか。うん、この先でいいや。セオサイクルで自転車買ったんですか。そう、セオサイクルで買いました。そうだ、寒いと口があまり回らなくなる。ろれつが、ろれつが、なんか暖かい、あれ、なんか自販機で暖かい飲み物とかあったら欲しいなと思ったんですけど、ないですね。体温は下がってるかもしれない。自販機とかないな。じゃあ分岐に行っか。またこっちから林道方向です。お疲れ様です。わあ、もう枠終わり。おつ、しかし晴れない。晴れませんね。晴れてほしいんですが、寒いよ。寒いと眠くなるね。そう、寒いと眠くなります。ステマです。何が、やっぱりなんかむちゃくちゃ吠えるな。よっ、よいしょ。なぜそんなに吠えるんだ。声かけられやん。わら、元気ですね。吠えられるよな、本当に。本当になんか普通の人とは違いますよね。放送上なんか面白いからネタとして考えてはいるんですけど、ここまで吠えられるとなんか不安になってくる。一体何が違うんだ普通の人と。あ、終わった。じゃあここで、
肉が取れたよ。ワクオツ。いらっしゃいませ。ワクオツです。キャロボさん。やっぱり。ワクオツです。ワクオツです。選択で。キャロボさん。一人がコミュニティに参加しました。ワクオツ。ああ、やっぱり指出しとかないとまともに操作できない。ワクロボ。やった。さて、スタート。ワクオツちゃんです。ロボさん来たー。うん、これ来てますかね。今ちょっとな、立ったまま少し寝そうになってた。あ、今電波いいですね。OK。光かなんか。少し今うとうとしてた。よいしょ。どうしたもんかな。おう。11時半じゃないですか。これもあれですかね。なんか農作業とかの関係で。乗ったまま寝るよりも、立ったまま寝るね。おお。こんにちは、旧型さんいらっしゃいませ。運慶してたの？運慶、またうんこ寝たか、この小学生が。この小学生が。給食の時間ですね。給食は12時からでしたよね、普通。違ったっけ？和合津、寒そう、おこなの、恒例の11時半。この小学生が、わらわら。この小学生が。今のチャイムいいね。今のチャイム学校っぽいですよね。早弁のお時間です。早弁か。あ、まだ建物あるな。自販機あるかもしれない。なんかあったかいものにも湯沸かしてるのもね、めんどくさい。あ、試験さんいらっしゃいませ。今ここはなんて場所だったっけ。また運慶寝たか。またか。なんだありゃ。君津市のキャラクター、君ぴょん。耳が桜の花になってるウサギっぽいやつ。よっと。君ぴょん。君ぴょんバス。君ぴょんバスが通りました。ちょっと言いにくいですね。君ぴょん。君ぴょんバス。昨日遅くまでゲームやってて、早く寝ようと思いながら、キミピョンバス、あ、イベントありがとうございます。あ、ドンちゃんさんいらっしゃいませ。ロビーだけじゃなく、キミピョンにまで。直売所って言ってもこれはなんか木材がやっと。で、あの自販機生きてると思いますか。私は死んでると思う。生きてる。販売中のランプついてる。ラスト心理に何か変化ありますか。君ぴょん、何のゲーム。ワールドオブタンクス。じゃあ、牧場ラテ559キロカロリー。このカロリーでこの美味しさ。あ、やべ、千円札がない。小銭が切れたらやばいな。買いたい。どうでしょうね。しかし、ホットはない。ホットあります、あります。生きてる、生きてる。食べません。よっしゃ。スイカで買えばいいよ。あったかい。スイカは対応してないですね。やめろ、絶対なんか中にいるよ。わら、おしるこある？やった。アンケーツ。おしるこは、あ、ないですね。よいしょ。満札しかない。アンケ内の
12年12月17日まで。うん。12年12月17日まで。今日は23日か。これ珍しいですね。切れたての。切れたての。賞味期限ですね。消費じゃなくて賞味期限ですね。つまり、数日前に賞味期限、味が切れてます。あ、しまった。買ってしまったけど、ここ。あ、一応後ろに入れ場所あるな。珍しいな。賞味期限切れなんて。あ、珍しいですね、本当に。缶ジュースで、期限切れっていうのは珍しい、本当に。ここだってある程度補給は来てるはずですよね。その、飲料会社の方から。そういうところで管理してるんじゃないのかな。まあ、全然気にならないですけどね。味は、さすがに低カロリーな感じの味ですね。余裕で飲みます。で、よいしょ、入った。オッケー。体の中が温まって少し眠気が覚めたかもしれない。普通逆だ。普通逆な気がするけど。でも、いや、ネタとして面白いですよね。賞味期限切れジュース。珍しい。しかも切れたてだから、まず、本当に空箱は心配もないし。賞味期限切れで。シャンキー、私としては助かりましたよ。少し温まることができた。腹痛は私、しょっちゅうですけどね。今朝もちょっと痛かった。ボス。半年どころじゃないですよね、缶って。あれって何年とかで単位じゃなかったですかね。1、2年くらい。写真撮りましたよ。確か撮ったはず。え、撮ってない？撮りましたよ、確か。心配になってきた。撮れてなかったらさっきのゴミ箱から、あ、撮れてる撮れてる。で、どれだ？右か。今ココカコーラでしたっけ、自販機は。何の音だこれ。バイク集団みたいな音が聞こえる。バイクの集団の音が聞こえる。あ、猫だ。野生の猫か。つまり野良猫か。あ、あの住まいがあるな。あ、住まいあるけど。あー、逃げた。写真撮る前逃げんな、てめえ。写真撮られてから逃げろ。今、白黒の猫がいたんですよ、ここに。いろいろ。あずまやは、これどうだ？シャッター音。あ、今、これは鳴らしてないです。デジカメなので、シャッター音ゼロにできます。タヌキ。このあずまやどうですかね。ちょっと回り込んでみようかな。少し早いけど、昼飯今作っといたら、時間的にそう悪くもない。おう。あ、まだ白いですか。さっきウェブカメラの設定は。お。微妙だな。何このテーブル。あとなんか中でその コンクリブロックを使って、焚き火っぽいことしたような跡がありますけど。いや、焚き火じゃないかこれ、さすがに。違うかな。あ、なんか、音が近づいてきてる。いや、違うか。違うか。なんでしょうか、これ。テーブルというにはちょっと狭いな。細いですよね、テーブルが。私有地ですか、これ。いや、だって、
これは、これは使えますよね。コモリンの遺跡、誰か住んでるよ、これ、売るの？贅沢言うな、わらわら。どれどれ。火は使えるの？火はまあ、ほら、なんか焚き火やってますね、やっぱこれ。焚き火やってますね、明らかに。あと、夜間置いてくなよ。テーブルが細い。あ、大丈夫かな。あ、大丈夫だ。割としっかりしてる。ネロさんは、ネロさんなんか昨日どこだっけ、高知の方行ってましたよね。景色、いや、そこまで贅沢は、林道の中にはまずこういうとこないと思うんで。じゃあここでやるかな。遺跡に近いな、わら。なんか埃がやさら多いんですよね。じゃあここにするかな。ここで自炊するかな。自炊でこう お湯沸かしてちゃんぽん茹でて食うだけ。地元ヤンキーのたまり場かも。やればいいじゃない。じゃあやっちゃいましょうか。ここでカップラ食ったらうまいだろうな。人類が走って仕事したところ。じゃあですね、どこまで遡るんだそれ。背中向けて上に座って温まるんじゃない。ん？ここしかないだろう。背中向けて座って温まる。あ、この中でやって。ホコリはすごいっす。いつやるんですか？親父かられる。いつやるんですか？何？とりあえずじゃあカメラ置いて、コメントは、柱割れとる、わら。なんか糞がいっぱいあるな。わら、絶対鍋落とすなよ。落とさない、落とさない、大丈夫、大丈夫。掃除機かけてからの方がいいよ。掃除機かけてからしたいですね。何ここ、そういえば人類滅亡しましたね。いつからフォローしてるの？そこでピタゴラスイッチやって。じゃあちょっと、私の声は遠くなりますが、しばらく遠目にご覧ください。コメントは別に聞くようにします。ママ。100円野菜。量が多すぎてちょっと今日使い切れないです。あらびきウィンナー、ウィンナー。引っ越せ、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 引っ越せ
わら、もやし、枯れていトムと、水が少ない、トムと、麺の釘なんか見せたら、あったのに、ラーメンか、食ってやるか、やはりわら、足早いで、ほとんどもやし、全部いるよ。豪勢だな、野草セット100円、本格的だったわら、野菜、わら、足早いで、もやしにしてはお高いし、全部入れよう、野草セット100円、スラーメンかと思った、あった、わら、もやしにしてはお高い、スラーメンかと思った。29年。私の声あんま聞こえないですよね。キノコもあるだろ、ラオさんクッキング、よく聞こえてるぞ、聞こえますよ、あ、聞こえますよ、あ、今ちょっと声聞こえたんで、ラオさんちょっと逆光気味なんですけど、逆光か、すいません、割とどうしようもないです、割かしどうしようもないです。エビアン、エビアン、自転車こけた、自転車こけた、そう、岩谷ジュニアバーナー、岩谷コンロ、確か市場には結構追加されるんですよね、放送してると誰かが追加してる、岩谷さん、おつとりあえずはまあお湯沸かさないと始まらないですね、よいしょ、なんか食べた、やった、エビアン750ml 130円、よいしょ、おはようございます、そう、便所の水が今日はもうグレードアップして、コンビニのエビアン水、テーブルアウト全然違いますね、そう、100均ガス3本セット、あれどう、あれ鳥取だったか島根だったか、どの位置だったか覚えてないけど、あれはバレながら大ドタバタでしたね、バランスは安定しないな、ちょっと下たし取った、チキンカレークッカーは、クッカーなんだっけな、よいしょ、まあいいや、落ちたらその時はその時、あ、そうだ、こっちじゃなくてこっちに、こっちの足につけりゃいいんだ、うん、これで OK、で照明は、ちょっと近づけますか、こんなもんかな、
逆にダメか。こっちで。自分のチキンカレー食べながら見てます。チキンカレー。これこの距離でどうだ。今ハモったな見事に。500ml。おお。最新は岩谷の通販番組かもしれない。いいですね。片付けない。500って多いな。これ1人前ですよね。あ、いいですか。いいね。OK。さっきよりは嬉しいです。あ、そう、さっき距離離れすぎてましたかね。じゃあまずウインナーを。顔が、まあ顔は大丈夫。顔は切れても特に問題なし。飲む方は、あ、ない。水。これはエビアン水。高級です今日は。そう、ウインナー茹でて味付けにします。このウインナーをちょっとこう食いちぎって少し味が染み出るようにしときます。ただ問題、野菜がですね、野菜が多すぎて入りきらないだろうっていうのが問題ですね。麺を茹でて最後に、あれ？ああ、これ器にちゃんぽんのスープ入れとけって書いてありますね。まあ最後に入れればいいですかね。で、お湯がなかなかまだ沸かないですね。ラーメンのつゆは全部飲みます。もちろんです。もちろん全部飲みますよ。何の問いかな。シースナイフ。包丁。包丁は一応あるんですけどね。ありがとうございます。みんな大好き自炊配信。そう、自炊配信はなんかやたら盛り上がりますよね。でも何事もなくできてしまうとみんながっかりするっていう。野菜、そうなんですよね。ただ今日炒めるための道具持ってきてないんですよ。あ、ちなみに周りの様子はちょっと周りの様子をお見せすると、髪切ったからこんな感じで見えるかな。こんなん少し高台になってていいですね。で、風が今入ってこないから結構暖かい。今こういうとこです。こういうですね。よいしょ。角度はこんなんでいいかな。昼寝か。ちょっと狭いんですよね。今日は通常枠でやってます。沸かない。これソーセージ入れたら麺入りきるかな。昼寝。あと5分ぐらいですね。あと5分。最
ですね。沖縄では自炊配信できないです。沖縄ではそうですね、自炊道具多分売っていかないので。あと沖縄のご飯が安いんですよ。だから沖縄では自炊はしないつもりです。めんどくさいし、飛行機輪行だと荷物はできるだけ減らしたいです。あ、何作ってるの？これ。あ、鳥も、そうですね。見えるかな？選挙行った？選挙どうかな？私が選挙行くような人間に見えますか？選挙行かない人間は人権はないっぽい扱いなので今。私はなんかそう、選挙行ったかどうかって聞かれるのに、やたら過剰反応してます。最近は。まだ、さすがに500沸かすのはちょっと時間かかりますね。選挙って先週だよね。うん、選挙先週ですね。その周り、ああ。いや、まあでも今割と風がないんで大丈夫です。あ、これですか。もちもちちゃんぽん太麺、新開発。お粉の？お粉のっていうそのひらがなは何だ一体？民宿はですね、太みっていうとこです。太みの湯本、湯本なんだっけ、湯本なんとか。飲み物はこれ、なんていい、すっかり忘れてた。沖縄は電波どうだろうな。お粉ので、お粉の、わかるか、何言ってんだあんた。日本語でまだだな。日本語でおこう。ロボさんでロードが動きませんでした。どうぞ。冬休みですね。うん、冬休み、あ、そうそう、冬休みで沖縄に。冬休みってわけでもないんだけど、海外よりも安全だろうな。治安ですか。沖縄でなんか治安気にしたことなかったな。米軍基地はありますけど。お、今カメラ大丈夫かな、動かなかったかな。今一瞬グラッと動いたような。麺を半分に割らないと。うん、そう、麺半分に割って入れます。沖縄は一度行ってみたい。台東って読むんだよ。え、台東？それ台東崎の台東ですかね。今日行くところは太みって、太い海の方ですけど。台東崎も前行ったな。ゲームメーカーの台東と同じ海だなと思って。うん、ラフテーは好きですか？内臓系はそんなに得意ではないんですけどね。私は怒っています。怒っています。そうなんですか。怒って、私は怒っていますって意味なんですか、本当に。怒なのっていうのは、あなた怒ってるんですかってこと、それとも私怒ってるんですかってことですか。オスプレイみたいですね。あ、橋、あ、あります、あります。今日はギリギリで思い出して入れてきた。麺は太めですよ。よいしょ。太め。おこなの怒ってるの、あ、やっぱそういう意味か。あ、じゃあつまりあなた切れてんのって意味ですね。大阪の成人式はね、よし、そろそろ麺投入しよう。そろそろいいね。あれ、あれ、あ、大丈夫。よっ、沖縄に切れるっすよ。なお、ラーメンよりも麺が太めです。あと1、ちょっと枠は手が相手から取ります。どうせならできるまで時間かかるんで。割らないと入らないですね。これはうまそうだな。お粉の麺、お粉の、これうまいんだよな。ちゃんぽん知らない人が、ちゃんぽん、太し麺はうまそう。犬が吠えてる。ロボさんが食べてるとここのあなた、猫症に出なくなるよ。犬は怖くてね、おこです。ちゃんぽんか、宝石市場に出たかった。わいわいくるい、それも賞味期限切れてるんじゃない。笑いの鍵が降りてくる。あ、さっきの白黒猫が歩いてるんだ。あれ多分猫が
猫が来たから犬が吠えてんなと思います。さて、茹で時間4分です。で、その間に野菜をできるだけ詰め込む。でももうあんまり隙間がない。お疲れ様です。野菜入る隙間あんまないな。よっ。お疲れ様です。隙間がない。ワンワン襲来、地形大ピタッカー、下野沢さんのお疲れ様です。猫のせいにした、笑い、総連のパスタでした。さっきもあの写真撮り損ねた猫が向こう歩いてたんですよ。よっ。野菜もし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 、野菜、入れ。せめて半分入れたい。野菜をみんな、猫も入れる気か。猫は三味線ですね。七十三年、もやし。かしまし。鹿島神宮はこの間行ってきた。あ、終わった。これぐらいで許した。これ、お盆使わないとダメだな。眠気が覚めていいな。うん、枠が取れたよ。あ、よくて全然測ってないや、そういや。充電大丈夫かな。突然ハングしてたからな、この間。ちょい待ち、早いわ。開始数秒でトマトとか早いわ。白い、まあ白いっちゃ白いかな。ちょっとだけ暗めしとくかな。ちょっとだけ明るさ変えときます。こんなもんかな。じゃあこれで野菜入りました。半分近く入れました。いらっしゃいませ。もう食べた？まだ。あとはもう茹でるだけ。ちゃんぽんと言いながら野菜も炒まってないし。もやし美味しそう。ロボさんの皿飯。猫とコラボ配信と聞いて細かい配慮炒めにしました。なんか放送的に美味しいんだけど。第2位くらいにランクインしました。今茹で中。茹で中です。で、野菜の口縛っとかないと。で、茹で時間4分なんですけどね。どんなもんかな。あ、ちょっとカメラが傾きすぎてる名前に。このぐらいか、このぐらいか。装備、あったかいものを食うために持ってきました。装備晴れてきましたね。まだ雲多いけど、だいぶ青空が出てきた。よし。うわ、なんか今変なもんが見えた。今のなんだ。
野菜は使い切り切らないともったいない。変なもの。ちょっと、ああ。なんか切れてますね。なんだこれ。なんか大変なことに。たくさん。どうしようかなこれ。火をちょっと。今ネタ的に美味しすぎたんで、先に火を弱めるよりも先に移してしまったけど。これは食べがいがあるね。第9くらいにランクインしました。いい第3子。おいいとこに来た。料理枠か。よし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 。相変わらず早送り。はみ出す。よし。で、実はもうよく立ってるんですよね。マザーから結構来ましたね。マザーから、あ、ですかね。横っ腹痛くなるフラグ、わらわら。コメディアンみたいな動きしたな。どうしてこんなで、問題これスープの素入れてどうやって混ぜるかなんですよね。混ぜようがないな。なんで料理の時落ち着かないのか毎回不思議に思う。落ち着かない。わらわら。とりあえずスープも入れとこう。混ぜます。くれぐれも倒さないようにね。少し食べよう。よいしょ。ダイナミック料理。やっぱりちょっと。ちょっとこの野菜を脇にどけてって、ああ、泡が。もう止めとこう。うわ、麺が多い。和骨？今日も麺ですか？胃の中で迷う。今日も麺です。わらわら。大失敗ですか？と、あと油。調味油。いつも不思議なんですけど、調味油ってどういう味がするんですかね。野菜入れすぎましたね。まあいつものことだけど。でもそんぐらいでいい。油登場。ラー油。油。うん。ああ、この風味か。紅葉的な味。で、グルタミン酸。よいしょ。もうダメだ、全部捨てよう。ラー油の味でしょ。半分は野菜炒めにしちゃえば。なんか、ああ、麺がもうやばいな。麺が。あ、いけるいける。大丈夫。というわけで、ちょっと写真撮るためにソーセージを少し引き上げて。いけるくらいならくれ。なんだかんだでうまそう。オッケー。ソーセージを少し引き上げて。ロボタミンさん。まあいいや、これでいいや。はい。できた。写真よ。危ない、今。全部こかすとこだったな。じゃあ、今からいただきますので、ちょっとだけ映してから。うん、これはまあ大丈夫でしょう。セーフでしょう。映ってますか。ピント合わないと思うけど。ぶちまけて完成です。おー、うまそう、うまそう、うん、おー、本当は野菜炒めると思います。野菜ですよね。ちゃんぽんと言ったらまあそうなんですけどね。あら、うまそう。さすが料理の。でももう今非常時だから仕方がない。わら、うまそう。一人プレミアム一人がコミュニティに参加しました。意外にうまそう。わら、いいんじゃない。うまそうや。いけるでしょ、いけるでしょ。たくさん、うまそう、うまそう。なんやかんやで美味しそう。わら、やるじゃん。あとコメント聞こえるな、ちゃんと。iPhone 使わなくてもいいや。最初に野菜だけ茹でて、新たに麺も茹でて、野菜を乗っけながら対価役。おうお、伸びるぞはよ。明日ロボさんごっこしよっと。わら、うまそう。ごっこ。ん、うまうま。ちゃんぽんだから伸びにくいよ。あとちょっと、ツイッターで写真載せるのですいません、手間取っちゃって。まゆう、これは見せモテるレベル。こっちがいいかな。あとエビアン。長崎ちゃんぽん。よいしょ。よし。じゃあちょっとツイッターで書きますんで、もう少しお待ちを。私がなんか食べながらうまいとかまずいとかいうのはちょっとお待ちください。ツイッターすぐアップされますか。
多分すぐ行けると思います。ちょっと画質落としとくかな。画質中ぐらいだと時間かかりすぎるんで。シャンポンフエビアンで茹でました。今日は水がいいですよ。あったかいうちに食べなよ。あったかいうちに、そうですね。エビアンシャンポン、さてどのぐらい時間かかるかな。じゃあいただきます。便所水とは一味違うぜ。一足、私には多分わかんないですけどね。危険な料理なので良い子は真似しないでいかやく。アウトドア慣れてる感じね。うん。それアイフォン子やっぱあったかいのいいね。やっぱり、うん、外であったかいもん食えるのいいですよね。まあ炒まってなくてもなんとなくちゃんぽんっぽい感じはする。野菜が入ってると。プトプトだね。プトプト、うん、ん？あ、電波悪い。フランスの香り高い水。こっちは降ってるのか。ロボ自炊はやたら盛り上がる、うん、わら、うん、うまうま。野菜追加しちゃえ。いけるいける。あ、いったかな、ついた。湯気が美味しさを物語っている、うん、わら。美味しさの5割ぐらいこのあったかさですね。ちゃんとなるの、わら。あ、ツイッター行きましたね。ツイッターのアドレスはあの多分枠説明どっかに書いてたと思うんで。今回はガス切れイベントがなかったな。ガス切れ。写真見ました。あれは本当悲しいです。電波安定してきた。ツイッター来ました。エビアン美味しそうです。さっきのプツプツはこれが降ってたんですね。写真アップロードが。ミュートしてコメントも消してみた。ちょっと寂しくなったいからく。うん、で今日の食材はラーメンにソーセージって合うの？あ、そうか、エビアン入れても500円してないです。ちゃんぽん麺が確か100円弱で、野菜が100円で、ソーセージが150円です。でエビアンが130円。うん、そういえばロボさんの素顔って初めて見た。うん、うん、ほら風が強いのがわかる。湯気が。みんなツイッター移動中なのか。わらわら。ラーメンにソーセージは人によると思う。あっち、うまそう。ただこれ麺があっという間にあの柔らかくなってしまいそうだから早く食わないと。さすがにあの店で食うちゃんぽんに比べると柔らかいこと柔らかいですね。コシはそんなにない。泳ぎもあるんですね。写真に出てます。生麺でもないし乾麺ですからね。しかもあのインスタント。でもちゃんぽんはやっぱあのスープがうまいです。若干野菜で薄まってるかな。少し水少なめした方が良かったかもしれない。麺のすすり方が素敵ですね。ん？やっぱちょっと聞こえづらいな。とりあえず持ってきた甲斐があった。あれ、繋がらない。
コンロボ、腰、あったかいのが何より、止まってますよね。降っても降っても出てくる、わら、止まった、トムト、冬サイクリングの楽しみやのう、いい姿勢だ、動いた、寒い、今来ました、ロボさんこんにちは、お腹いっぱいになりそう、こっちみんな、棒読み来た、野外飯いいですね。食べ終わったら自転車乗ってる姿見せてください。自転車乗ってる姿難しいな。あ、でもできるな、今だったら。じゃあ後で覚えてたらやります。一人、プレミアム一人が小屋向けに参加しました。クリップ残して野菜煮込んだら。野菜煮込む。さらになんか薄くなりますね。まあ甘みは出るけど。iPhone に電卓割れると困るんだね。あと野菜食うためだけに、でもソーセージも半分残してるんで、もう一節分作りたいと思います、明日。魅力的ですかね。でもやっぱり皆さんこういうことやりたいっていうのあるんでしょうね。今回コンソメとか何も持ってこずに、ただお湯沸かそうとだけしか思ってなかったんで、本来のコーヒーだけでも飲もうと思ってたんですよ。でもコンビニでコンビニでいろいろ見てたら、やっぱこういうのやりたくなって、棒読みはパソコンの方とこいつが両方持ってます。私はあの手元で聞きたいので。年末福岡にはいつ帰るんですか？サウスドライ福岡に帰るのは、耳が痛いね。福岡は31日に。サウリとね、わらわら。ラボさんへにはボット書かないでしょ。その辺走るよりもラボさんの放送が楽しいから、見ながらの方がいいかや。ローラー触ってる。俺の方は大丈夫なんだけど、声はダブって、読み上げはダブってます。でも英語一部読み上げがちょっと違うんで、同期しなくなることもあります。わらわら、ボットお湯が出てくるやつ。あ、ボットないですね。確かにお湯沸かしてますね、毎回夜間使って。確かに普段からそのポットでお湯がすぐ出てくる状態じゃないですね。ハトロどこから来ました？ハトロどこからいらっしゃいます？こんなことやってます。ポットは大家族でもないと嫌だからね。高校みたいわら。ほら、こんなことやってます。31日に福岡戻り。ソーセージ。野菜で？あ、野外でですね。なんか家で食うと寂しい感じがするけど、野外で食うとまあ寂しいことは変わらんかもしれないけど面白い。ここ飛行機の羽田に離着陸する飛行機をよく。よく通ります。お掃除配信できません。あ、お雑煮か。お雑煮はまあやるかもしれないし、やらないかもしれない。コーヒーでできますね。ニコニコでプレミアム会員はブロマガ書けるようになるんですね。ブロマガって何でしたっけ？ブログマガジン。それなんかね、コーヒーですが寒いでしょうね。買えるんですか？これはただのセブンの粗挽きウインナーですね。アメリカンポーク。なんかさっきから吠えてますね。そう、セブンで全部調達してきました、材料は。セブンだからかどうか私分かってないですけど、美味しいです。一人プレミアム一人が何々一度参加しました。ご自身の人は来ないでもあるよね。最近セブンはなんか一人用の食材が結構ありますよね。
かの煮物とか、まあ食材というか惣菜だけど、物足りない。本当なのか。うん。入り口は久しぶりにスゴい配信見た。あ、今日はちゃんぽんです。まあ変わらないか。老人がコンビニに頼るのはどうなのかな。コンビニ、うん。確かに亡くなったりした時のこととか考えるとっていうのもあるし。もう少し食べたいぐらいがいいかですよ。うん。最近私はあの LDL が高いので悪玉コレステロール少しは減らす努力をしないと。一人プレミアム一人がコミュニティに参加しました。全然食べるのは九州人だからですか。腹八分がいいですね。デザートは、うん、そうそう、ちゃんぽんは麺の中でもかなり好きですね。野菜も入ってるし。うん、あ、タバコは吸わないですけど、まあタバコに関して言うと、タバコの美味しさが分かってなくて助かってると思ってますよ。あ、リンガーハットよく行きます。本当の、え、そうなんですか。本当のっていうのはどこの。長崎で本場の食ったこと確かあったような。あと北海道でも本場の長崎ちゃんと食いましたよ。うん、ここはどっかの東江です。高子林道の入り口の東江です。いや、タバコ吸う人ど、あの、だらしない人間って思うよりは単にあのタバコの美味しさ知らないから助かってると思ってます。お酒に関して言うと微妙なんですけどね。よし、ごちそうさまでした。見えるかな。で、あとは服だけ。ポージングかっこいい。ポージング、そうですか。忘年会で飲んだんだ。忘年会では一応少し飲みますね。いや、でもほとんど飲んでないな。お酒美味しさがわからないから、あの純粋に付き合いで飲む以外には飲まないんですよ。しかもビールはジョッキ、ビールはコップ一杯ぐらい。ペロペロはまあこの味の薄さだったらいらんかな。あれ？ん？ん？ん？ちょっと不思議なことが。この 赤は何ですか一体。血の赤でもないし、どこにも赤い要素がないんですけど。あれ、どこから赤が出た。これ血の色じゃないから自分が出血してるわけじゃないのに。スープなのかな。気持ち悪い。なんかあの不自然な赤色が、紫系の赤色が出てきました。鼻血も出てないよな。え、なんでこれ。別に害はないけど気持ち悪い。どこにもそんな赤い要素ないんですけどね。どっから出たんだろうこの赤。わら、ロバさん口の周り血まみれ。不思議。だから化学反応だって。化学反応なのかな。の米沢さんを呼べ。化学反応で赤いっていうと基本的に鉄ですよね。あ、初見さんからいらっしゃいませ。初見さんいらっしゃいませとかあのカメラの方見もせずに言うの失礼ですかね。初見さんいらっしゃいませっていうのもバカにしてるようだよな。トンネルから。え、爬虫類どうベースなんですか。爬虫類 の血液っていうのは、え、マジでどうベース。そう、納得いかないです。久しぶり。対立してますか。
野良市から野良市。じゃあ撤収して続き走りますか。帰ったら到着しせよ。検索。食後の運動で自転車を乗ってみてください。そうですね、食後の運動ですね。天気はまた悪くなってきた。ま、悪いっていうか、あの日が差してない。さっき日が差してたのに。何食べて帰ってたの？あ、何食べてたかっていうと、札幌ナンバーワンです。よく考えたら札幌一番、なぜ札幌で長崎なんだろう。あ、長崎って書いてない。すいません、長崎じゃなかったです。札幌ちゃんぽんです。つまり北海道のちゃんぽんですね。しまった、長崎関係なかった。長崎じゃなかった。今更ですけど、サッタカンコーヒーって、札幌ちゃんぽん。ただですね、あの札幌のミスマイってとこで食べたちゃんぽん屋さんは、長崎から引っ越してきたご家族が作ってるちゃんぽんで、なんかゴテゴテの豚骨でしたよ。札幌近くのミスマイで食ったちゃんぽん屋さん、なんて店だったかな、あそこは。札幌一番っていうと、なんか当たり前すぎて面白くないから。よっと、そなわよっと、これが自炊セットというか牡蠣セット。あ、眠気は今ないです。明日もまた眠くなるだろうな。スタート、そうですか。今朝は5時起き。おはようございます。味噌か。何の話してるんですか、一体。忘れてるの、あ、忘れてる。醤油だけはない。コーヒータイムだ。ああ、コーヒーか。コーヒー買ってくればよかったですね。結論言います。醤油豚骨、こそこそ自転車乗ってると思ってる。そこに出て醤油はないな。醤油が残留、味覚のお店もめ醤油になってるだろう。納豆味ってなんでないの。野菜ジュースは朝飲んだ。カメラも忘れないよ。またうんこが、この小学生が。また吠えてる。シリ？シリ？君津まではの列車で来ました。で、声遠いかな。なんか今回やっぱりシートブルーシートを敷いてないと撤収早いですね。少し、いや、あ、でも最近体重測ってないや。最近はですね、食事的にはあんまり油したものを取らないようにちょっとだけ気をつけてますけどね。ちょっとだけと言いながら、王将で夢食ったりしてますけどね。やっと、今だいぶ温まりました。じゃあこれでマイク口元に戻して、本当は尿行っときたいけどトイレないよな。まだまだ我慢できる。残り3分。あ、終わりか。初心者に限らず、あれはあれでいいと思いますよ、かなり。私もエスケープとほぼ同クラスです、このクロスバイクは。あ、乗ってるとこ見せてての忘れてた。
またカメラ離してやるのめんどくさいんで、すいません、また覚えてたら、どっかで、またどっかでいずれ。じゃあ、行きますか。めんどくさいので。夜間、あれ渡すのじゃないし。うん、電車乗せました。袋詰めして、専用の袋に入れて、はみ出さないようにして。よし。懇親場所。やった。そうそう。じゃあ、今からようやく二つ目の林道か。めんどくさがってたら、じゃあ私は子供の頃から。茨城。私はこの間筑波に行って、てっきり千葉と勘違いしてたからな。あそこは茨城でしたね。そう、上層の国。生まれついてのおっさんです。ナチュラルボーンおっさん。ナチュラルボーンって言うとかっこいいよな。34歳です。すみません。子供たち。周辺地でよろしい。地理弱いおっさん。茨城ですね。ああ。ゴミ捨てたらダメだよ。あ、もちろんゴミ捨てないです。そうだ、最近ゴミ拾ってないな。可及的にそうなんですよね。28歳です。昼飯割と満足した。今何掘ってたんでしょうね。Z80B じゃないんですか。80ですか。房総半島は千葉です。房総半島は全部かな。デザートないです。ヘルメットにカメラつけてます。さっきちゃんぽんの様子を見せた時に、パソコン部分だけが滑り落ちて空中で浮いたんですよね、ブランって。あの時よくケーブル切れなかったような外れなかったし、端子と端子が全部ケーブルで埋まってるから、荷重が分散されて支え切れたんですね、多分。やばいな。そう、これ放送切れたと思ったら切れてなくてびっくりした。地面濡れてる。地面湿ってますね。今ここまた落ちました。じゃあ次枠取るときに再起動します。ターボ Z2 で見られんだろう。スリムになりましたね。ただ今GoPro 乗せる台が、自作の簡単な台が、厚みが、GoPro の厚みが足りなくて固定しづらいんで、100均で板買ってきて、ちょっと隙間につけてます、 GoPro の後ろに。お疲れ様です。ぶらり旅でいい気分ですね。今日泊まりですよ。夕食も楽しみです。今日の夕食はかなり期待できるはず。あ、終わった。じゃあまずは、忘れないうちに、絶対忘れそうだ。iPhone4 の方で今ここ出して、今ここ専用マシン。こうして、で蓋閉めるのもすぐに忘れるから閉めといて、
枠が取れたよ。プレミアに起動して、これ日が照ってればもっといい景色なのに。と。和骨。和骨様です。和骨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 です。うん、断線。いや、大丈夫です。大丈夫です。これでいったはず。まだ電波大丈夫ですね。OK。わらわら、ロボさん来た。大丈夫、大丈夫。はい、どうも。よし。で、さっき、今ここも再起動したんで、現在地出てると思います。盗んだバイクで走り出したやつは死刑。死刑は言い過ぎだけど、懲役。さて、クルーズからいらっしゃいませ。どこから来てるんだよ。クルーズから来れるもんなら来てみろ。クルーズから来ようと思ったら、クルーズの船から降りて一人で泳いでこなきゃいけない。死刑3000。死刑。6000マックス、古いなおい。古いなおいっていうネタもちょっとあれだけど。ん、何がすみました。お昼さっき食べました。前枠で変な薬品かけて殺されました。トム・クルーズから。トム・クルーズか。リアクションに困ってしまった。6001でボカロっぽくしてる動画とかあって。ちょっと待った。鶏、今なんか見えたけど、敷地の中だな、入れないな。ですね、何が見えたかっていうと、うわ、あそこの、逃げた逃げた逃げた、逃げんな。あれ犬じゃなくてですね、猫が今固まって丸まってたんですよ。4匹の猫が丸まって尻見せて、一塊になってたんですけど、もう一遍戻したら、戻ってきたら、もうこっち見てて、で1匹逃げて3匹になった。くそー、なんか猫団子が猫団子がいっぱい固まってたから面白かったのに、気づかれたらおしまいだ。まあ写真は一応みんながこっち見てる様子だけ撮っときました。猫よく気がついたな。しかし、そういえば政治家の石破りが、何それ。そう、猫まんじゅうというか猫団子というか、なんかそういう的な丸い物体が並んでたんで大喜びしたんですけどね、見た瞬間に。確かに猫の可愛さは卑怯なところがあるとは思ってるけど、可愛いとは思ってる。昼寝しながら、まあいいでしょう。猫派、いや、どちらかというと犬の方が心情的にはかばいたいというか応援したい感じなんですけどね。だって猫はなんか全然人間に対して忠実じゃないくせに、あんなに可愛がられやがって。ていうか、あんなナチュラルボーンで可愛いのは卑怯ですよ。で、人間は猫が可愛く見えるように遺伝子操作されています。そうでも考えないといくらなんでもおかしい。そう、顔が可愛いというのが不思議ですよね。犬っぽい。そう、猫は子供も可愛いし、大きくなっても可愛いですからね。何が好み？ありそうで、そうかな。今ありますか、ここに。釣った魚に餌を与えない。自分だって可愛いくせに、犬だって。誰が来た？何さんにも。だからあえてGをペットとして愛でるというのはどうでしょうか。そういう気持ちもなくはないな。私G苦手だけど。電波は大丈夫？電波この先悪いと思います。確かこの先は本当に電波エリアないじゃなかったかな。
今ここの、今ここの、あ、ここ丸見えですよね。あの今ここで、そのフォーマのエリアのレイヤーが追加表示できるらしいんで、それで見ていただくと、私が電波にないところに入ろうとしているのが分かると思います。ん、あ、独特、これ上何の敷地だろう。あ、猫吠えないですね。確かに猫はあの攻撃手段があまりないっていう。どうし、お、今のはキリコさんという人かな。いらっしゃいませ。またクリスマスの話か。うんうんっていうのはうんこネタか。うんこネタだったらこの小学生かと言っときましょう。なんだっけ、ガミラすぐに小学生は必要ないって言って落としますよ。今これシャドウはこの瞬間だったら 10% ぐらいですね。うん、低くますね。うん、えずく、うん、ってこれですか。これは直すの無理じゃないかな。うん、言うっていうのはこの声づくろいのことか。これはすいません、直せないです多分。クロスバイクはですね、スポーツ自転車扱ってるところだったらまずは扱ってますよね。ただ専門家すぎるところでは逆に扱ってない。専門家されているかどうかで。キヨッパチ、あ、あれはん、青色か、あの鳥は。違う、青じゃない、違った。スリカ、あ、かなり近いですよね。私はその間を今移行したとこです。スリックマウンテンバイクからタイヤ太めのクロスバイクに移行しました。ん、こっちは、それは、まあ、ドヤ顔の手は、それは個人によりますね。職種というよりは、ん、何について、遠行を、ん、空遠か、遠なんとかって聞こえたけど、そう、飛行機の音本当によく聞こえます。ホームセンターか。ホームセンターで1万円とか2万円のやつだと、円空は何でしょうか。おお、車が、え、ここ車来るとこだっけ。まあ通れないとこじゃないんですけど、なぜ車がここ通る必要がある。しかも赤かった、関係ないけど。さっきの加納山林道もマザー牧場に登る途中はいっぱい車と、あと自転車の人がいました。へえ、ここも車来るのか。埋めて、なんだろう、ヒヤシンスの球根とかかな。これのことですね、うんうんっていうのは。車通ったっけ、通らなかったかもしれない。背中におぶって穴に埋めてきたんか。背中におぶって穴に埋める。おぶった状態で穴に埋める。こういう道を車で走るの好きですよ。ああ、車で、ああ、そういう趣味もありますよね。あの林道で一番有名なサイトっていつも引っかかる、あれなんだっけ。いや違う、あれ峠か、林道じゃなかった。何でもありません。で、いきなりこんなところに集落が。あ、吠えられそうだ、私もまた。花の球根を埋めてきました。エロボンが少ないな。どうだ、気づくか。気づいた、ちょっとした。おお、まあ吠えますよね。まあ分かってる分かってる分かってますとも。不思議に、こんなところで走行
不安になったら鳥気味ですか今。じゃあ犬映らなかったかな。調子に専門店があるな。進化。ん？専門店。何の専門店だろう。え、エロ本海辺かな。エロ本山じゃないか。川越えるまで、ああ、まだしばらくありますね。電波そろそろ怪しいです。エロはネットで拾えるから、こういう集落ってこの辺りはぬた沢ってとこですね。ぬた沢。起こる田んぼの沢。あ、滑りそうこれ。立ちこぎするのが若干不安になる。滑りそうで。車が見えた。この壁の様子を撮っとかないと。あの車は苔の違いは、なんだこれ。舗装した時期が違うのかな。それかコンクリのアスファルトの舗装の質が違うのか。ああ、登山か。さっきコメントで川渡るまでは電波ないって話だったんで、あれあれ、ここもか。あ、これか、ニホンザルの生息地。崩落、のり面崩落のため速報め。この感じはいけそうっていうか、これ行かないと今日は宿に着けない。自己責任で失礼します。うわすごいなこれ。砂利道か。おお。高尾1号隧道。めっちゃこっちで合ってるよな。これはロードバイクだときついクラスかな。
あー来た、素掘りトンネル。コメントワープ。あ、コメントワープした。通常発信するかな。今の子は二次元だよ。袋閉じ開けないまま捨ててあるなんて。どっか袋閉じ、何の話してるんだ。買ってる人見たことないな。じゃあ通常配信で、よよし。ああ100か、これぐらいかな、行ってるのは。しまった、素掘りトンネルの方向見せとけばよかった。今来た、何このエロ本ごめん、うん、ごめん。映像今行かなかったかな。それ以前にそもそもまだ反応されてない。ああ来た来た、トンネル。ちょっと素掘りまでではないかな。もうちょっとこれは人工というかちゃんとしてるトンネルかな。でさっき一つトンネル越えたとこで砂利道になりました。あと通行止めでした、この道も。一応端っこまでは塞がれてない通行止めだったんで、そのニュアンスを読み取って自己責任で入ってきました。人気がない、人気ですよね、人気ですよね。あるいは人気がないという意味で言ったのかもしれない。ちょっとこれロードバイクだと厳しいと思います。そう、本当にしてますよ、収集。印刷すると不思議と思えないのか。印刷？あ、エロの話か。エロの話か。エロのことか。人気ですか、なんだ、チェ。あ、今ここもダメか。そうか、さっき切れたから。ちょっと待ってくださいね。と言ってもまたすぐ切れそうだな。おお、2連続トンネル。ここもいいな。とりあえず YouTube 動画用にはちゃんと撮れてると思うので。道が。この辺りはですね、たまに道切れてるように表示されてたりしますね。確か今のところが道が切れてるように表示されたとこじゃなかったかな。もう一つ先だったかな。また切れた、わら、もののけならたくさん。よいしょ。道は自分で切り開くもの。ロボさんの買ったエロ本の雑誌名は何ですか。雑誌名、これで。少子化対策ですけど何か。そうすか。国境のトンネルを越えると電波が切れた。よし、またダメっぽいですね。こっちが来てるんだけどな、コメントだけは。スムセレクト。おお。こっちはもう素掘りという定義はよく知らないけど、これはいいですね。ビザールだよ、多分。よいしょ。ビザール。ビザールアドベンチャーみたいな。あ、声入ってますか。おお。トンネルが、あ、人だ。やった。あ、こんにちは。やった。今ここ復活。スムヒ小説。スムヒ小説。つぼり？あ、SM か。つぼりつぼり。うわ、車が。今ちょっと上からボタボタ水が落ちてきてたから。GoPro 大丈夫かな。大丈夫大丈夫で、 GoPro は熱持ってないの、大丈夫だな。あ、バイクか、びっくりした。飛行機かと思った。よいしょ、こんにちは。おー、間に合うか、間に合った。よし、あ、車映りました。これシルビア。今本当に何の音かと思ってちょっとビビった。車の音しておかしいし、飛行機の音でもないし。車が落ちている。イベントありがとうございます。街の習慣の人には会ったことありません。
中間、エロい方の話か。上から車が、おお。こんな人道なのか、ここ。ちゃんとダート情報ないと危ないですよ、ここ、ロードの人が来たら。なんかロードロードって敵視してるみたいな言い方してるな。見えなかった。いや、オフロードバイクの集団でしたね。お、いらっしゃいませ。過ちを忘れないためのモニュメントです。それどこだっけ、あれだ、なんだっけ、南米じゃなくて、あそこなんだっけ、ほあのケツアールのあそこどこだっけな、ケツアール、どうでしょうね、ケツアールを見に行ったあの国は、コスタリカか、コスタリカ、思い出した、コスタリカ。で、なんでコスタリカなんだったっけ、その前の、前段階また忘れた。そうだ、空港の話をした、あの、空港じゃないや、過ちを忘れないためのモニュメントっていうところから思い出したんだ、コスタリカの。これは、あの番では、これ、下りだからいいけど、上りだったらこれ滑って押し歩きになってるな。おー、思ったよりも本格的なラードだった。おー、コスタリカでしたね。あの生物層が世界一豊かだったかなんだったか、そういう、そう、過ちを忘れないために、空港になんかあの、燃えた飛行機置いてあったやつですよね、確か。あれがコスタリカだったよな。別のとこだったかな。今、結構なダートの道を下ってます。お、この先、のり面、崩落箇所あり。でもバイクは行けたんだから大丈夫だろうな。でも車はこれで本当に引き返すかもしれないですね。あ、でも自転車よりも逆にあの引き返す距離とかはあまり気にしなくていいから、本当にその場所には行ってみるのかもしれない、車とかバイクだったら。ここでまずいのはさっきのバイクの人たちが引き返してくるのがまずい。人が歩いてきた。あれ水がきれいなのかな、川の水がなんか澄んでるところじゃないぐらいの流れが穏やかだからか。あ、こんにちは、こんにちは、こんにちは。木を踏んだのかな。あ、さすがに電波は全くなくなったな。あ、来た。アリビオボリビアなんだ今のは。ニカラグア。おお。今電波完全なくなったなって言った瞬間にコメントが流れてきました。絶対誰かが操作してるような、これ。猿の。あ、引き返してくるってさっき聞こえてたのかな。バイクの人たちが引き返してくるのが一番やばいって言ったのも聞こえてたのか。で、またコメント聞こえなくなりました。おお。すごいな、ここまでの林道とは。ん？寄せい。すごいな、声だけ。オーロボさんだ
声だけがすごい楽で届いてる。過ちの予感、よろめき、チャイナタウンでよろめくわけですね。犬吠埼行った時にあの歌覚えてしまった。寂いとこだけだけど、チャイナタウンでよろめく歌。結構ありま、アバンストラッシュってエメラルドスプラッシュみたいだな。デカダン？デカダンス。気を踏んじゃった。そこまで聞こえてたのか。なんかコメントにない状態で私が独り言言ってるのが聞こえてるのは。シャイダーとシャリバンの放送もやってくれよね。シャイダーシャリバン、あ、ギャバンやったんでしたっけ確か。あの胡椒で有名なギャバン。おつ。うお、滑る滑る滑る。いや。ジャスピンもね。ああ、ジャスピン知らないな。名前は聞いたことあったっけ。ダイナマン世代ですが。な。私はゴレンジャー世代だな。コメントが遅れていきますね。これ今滑って横に倒れたりしたら全身泥だらけになる。高尾林道なかなかやるな。うっく、よいしょ。まあでもこの間何高原だっけ、あそこは名前が出てこない。茅野から行って茅野高原か、茅野高原から高戸を通った帰りのあの林道ほど辛くはなかったな。あそこは結構砂利が大きくて乗って登るのが大変でした。よっと、うわうわっ、あーブレーキに干渉してる泥が。早く乾け。これ雨の翌日ってのが良くなかったな。うわうわ、ブレーキ削れるな、こりゃすり減るな。うわ、ブレーキの音がやばい。あー、ドロドロの子写真撮ればよかったな、証拠として。この先が高尾山の猿生息地の近くを通って、であとは下りかな、これは下って、あのなんとか湖に出る、なんとか湖、あれ湖じゃないか、これ三島ダム、なかなか。
さっきのバイクの人たちは泥除けがあってもどのぐらいこれ被害があるのかな。この泥は 100% 泥除けで防げるもんなのかな。おう、あれは舗装路橋だった。うわ、ハンドル一瞬取られた。そうだ、6時ぐらいから放送やってるからまだ大丈夫か。止まって GoPro 録画は大丈夫か。うん、比較的立派なトンネルが、もうこれも素彫り的なやつだった。中も結構すごいな。この両脇になんか岩がてか、これトンネルの壁が崩れた跡か。ああそうか、壁がやっぱ加工してないから結構崩れて積もったのを横にどけてあるんですかね。うわ、でっかいあった。あ、そうだ、あとで動画で時刻を特定するための写真を
ングマン知ってる人。いきなりハングマン知ってる人って言われた。で、口出さなくてもみんな聞こえてるか、マイクの方に。なんで今の一コメントだけなんだ。お、塗装っぽいな。塗装だ。配信が終了しました。終わった。コメントワーク。一応枠は取ってみるかな。どっちだ。どっちにしても登るな。左のこれか。ここは確か地図上道がつながってない。あ、そうだ、枠取るか。あっちは視線か。あれ、まっすぐ行ったらどうなんだったかな。お、繋がらない。ダメかな。ダメかな。ツイッターで知らせることさえできれば、電波厳しいので。ので。30分。5。くらいにまた。
だいぶトイレで行きたくなってきたな。三島のところでトイレ探さないと。かなり急だな。また登ってる。あれ、そういえば登山の人とか、消化したくなったらどうするんだろう。男はともかく、女性はどうしようもないんじゃないかな。っていうのをちょっと今、トイレ探してる身として気になりました。どうでもいいか。
登るな。これはトンネルか。トンネルだ。ここも形は綺麗だけど、内側は加工しないすぼりかな。うまく喋れてない。そこすぼりっていうのは内側の壁をコンクリートとかで固めてない加工状態のことを言うのかな、もしかしたら。今まで知らずに使ってたけど、もしかしたらそうかもしれない。トンネル多いな。あれ、これで5つ目かな。うわ、結構厳重にというか隙間がない。これちょっと失礼して、お邪魔しました。ふう、単調路、鳥を探す単調路。林道沼田沢線がここなのかな。まだ国道まで半分ぐらいある。おお、結構見えるな。
あ、やっぱり高子線のままで良かったのか。牟田沢線は別の支線かな。これは人んちかな。なんか神楽の舞台みたいな。あ、やっぱりこれ公民館かなんかな。何があるわけではないんですけど、牟田沢青年館か。多分ここで親睦会とか飲み会やってるんじゃないかな。なんか焚き火用の場所もあるし、多分これがなんかの舞台じゃないかと思うんですけどね。いやこっちじゃない、こっちじゃない、逆だ。もうまた頭の中で道がひっくり返ってた。ああいう狭い林道からこういうところに出るとまた気持ちいい。これはこっちで OK。 あ、ここはもう電波来るな、いくらなんでも。これは来てるでしょう。あれ、そうでもないか。いや、来てるな。電波強度中。ログアウトしました。再接続を開始します。
繋がらない。GoPro は、点滅中。よっ、あれもう1時半か。いいよ、っよっだ、あ、剥ぎ落とせばよかった。めんどくさくて、立派だな。これ右側のはお地蔵さんというよりは、なぜ帽子がかぶせであるんだろう。あとこの風車は恐山系のあの流れなのかな。恐山に実際に行ったら、あの風車だらけの石塔っていうのかな、なんか あの四角いやつがあって、こっちから行けるけど、夏の方が古そうだ。これ新しい。トイレ探すんだったら、あそこあたり入れといた方がいいな。
商店があって、あの隣のあれなんだろう、トイレ見当たらないな。あそこで買い物したらトイレ貸してくれないかな。Google 検索でトイレが出ないか試してみるか。ここでも電波来てないか。あれダメだ。まあいいや。ちょっとじゃあ買い物ついでにトイレ借りられたら借りてきます。明らかにトイレ借りるとしたら奥のこたつの奥の方に上がり込まなきゃいけなさそうだったんで、それは聞かずに、この辺りトイレどっかありますかねって言ったら、この先の床屋さんの先にあるってことでした。本当にこの先に床屋さんがあるかどうか怪しいけど、見たところ確かこの道って言われたんだけどな。とりあえず少し甘いもの食べとくか。
ほら。なんだこれ、予定ルートじゃないか。しかしここで電波ないのかな、本当に。これでドコモの電波が、フォーマンの電波がないっていうのは信じがたいな。これはプロパン屋さんで、床屋さんじゃない。結構家がある。これか、床屋さん。美容室だけど、あと、これなんて書いてある。この先に公衆トイレ。あ、山崎もあったのか。山崎は基本的にトイレが借りられないです。うわ、なんて書いてあるんだあれ。美容室の看板の裏に何か書いてあるんだけど、なんとか林業って、これ自転車屋さんかバイク屋さんだったのか。で、公衆トイレが、敷地内ですな。お、こんにちは。再接続に成功しました。あれ、ないない。あ、ルート寄ってると過ぎてる。あれ、この湖沿いだったらあるかな。あ、あそこあるな。よし。おお。あ、鎌北湖っぽいなこれ。うわ、結構高いし、ダモアナ的な恐怖心が。うん、釣りやってる人多いのも鎌北湖っぽいな。あれトイレだよな。
ようやく膀胱の圧迫から逃れました。わくっとり、お、いった、取れる取れる。